次は柳沢のサービスショットが見られた作品だ。日本対ドイツとの試合、笛を吹いて試合を止める審判、そこには鍛え抜かれた上半身をあらわにする柳沢の姿が。見事なシックスパックを見せつけながらピッチをかっ歩する柳沢、一体何が起きたのか。リプレイを見てみるとドイツのディフェンダーが柳沢のユニフォームを破いている。柳沢の天才的なポジショニングに手を焼いたディフェンダーが実力行使に出たのだ。強豪ドイツにここまでさせるとはさすが柳沢である。そして柳沢の彫刻のような体に嫉妬した審判が怒りのイエローカード。スーパースターになると常に妬みはつきものなのだ。見ていた女性は歓喜、男性は嫉妬したのだった。ユニフォームが破かれてイエローカード、人々はこの作品をワイワイワイと名付けた。